これ試してみっかな。ノラネズミマグナム、この前ね、1個だけ買えたやつね。ノラネズミマグナムをちょっとリグってみますよ。ミディアムからミディアムヘビーなんだよな。ちょっと今日ミディアムヘビー、ミディアムヘビー以上しかないんだよな。で、どうつけるんだっけ。こうですね。ここ真ん中から出して、スリットを避けって書いてあるけど、これだと、ちょっと針ちっちゃいの、これ40。ナイスな。これどうだ。これ30だよ。こっちの針にしてみようか。スリットにここら辺からかな。こんな感じ。おいで。ちょっと硬いかもしんないけど、MH レジットの、610MH でリグってみますよ。ユニノット、ちょっと針重いかな。尻尾が、浮く浮く浮く、飛ぶ飛ぶ飛ぶ。MH だけど全然いい感じですね。池のラネズミのマグナム。おで、あーしゃ、おー、ちょっとマグナム出たけど、どうなってる、どうなってる。16ポンドだから、竹の杭を一回、やばいことになったぞ、やばいことになった。うい、リフト脱出。ごめんよ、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 ごめんよ。はい、ありがとう。おお、投げ出して速攻で釣れま、おお、このね、木をまたいでしまったから。はい、野良ネズミマグナム釣れてくれましたよ。ねえ、折り方だって。でね、あっちの竹の奥でかかったんで、ちょっとややこしかったんですけども、野良ネズミが折り曲がって、まあいいや。とりあえずね、この子はちっちゃいんで
早めに。さよなら。お疲れさん。アブ、レボの LTX にフロロカーボン16ポンドで、レジットデザインの 610MH に、これ、かわいいね。ノラネズミマグナム、丸まっちゃってますが、こんな感じのセットで連れてくれました。これが、こうなって、こうなって、はい。元通り。で、針はですね、ガマカツの LD マスターってね、福島プロが作った針の30番ね、これを使ってみております。じゃあね、引き続きちょっと投げてみたいと思います。LD マスターって結構太軸の針なんですが、まあ沈むことなくしっかりと30番の針で、遊べているんで、だからこれあんまり野良ネズミのオリジナルサイズってね、そんなにいっぱい釣ったことないんですけど、本当マグナムはさながら小さいフロッグって感じですかね。で、結構ややこしいところ今さーっと打ってるんですけど、目がからずにね、ちゃんと書いてきてくれるから、ほんとなんだろう、使いやすいフロッグって感じですね。今ね、もうお昼のもうほんと一番暑い時間ですね。1時とかそんなもんだと思うんですけども、だからまあこういうカバーの下にね、涼しいところに隠れていると思うんですが、最近ね、フロッグでね、よく出るけどね、全然乗せられてなくて、それでどうかなと思って野良ネズミやったらね、もうスカーンってね、今かかってくれたから、気持ちいい感じでね、かかってくれたから、これは面白いですね。大人気なのも本当うなずけや。結構フロッグよりね、なんだろう、ボディが入り気味に泳いできてくれるから、すごい水中にいい感じでアピールできてんじゃないですかね、もしかしたら。この昼になってからね、トップっぽい誘い方で都合2匹ね、そこの方を狙っても釣れるんでしょうけどね、え、なんだろう、暑いからバスが、まあセミもよく鳴いてるし、なんだろう、上向いてるんですかね。ピッチングで気持ちよくスーッとね、飛んでいってくれる重さは確保されてるんで。